豆キュン。ピカピカテスト。明かりがついた。フィラメントが切れるとダメなのに。大丈夫。エジソンが作った炭素フィラメントの電球は44時間光を出せるんだ。成功したのね。ああ、ほとんどの人が10時間も持たないって考えていたから、44時間なら大成功だよ。そうはならないさ。あ、また火だ、火。また切れろ、切れてしまえ。あ、炭素フィラメントでも耐えられる熱には限界がある。切れてしまう。どうしよう。うわ、冷たい。覚えてろ、お前たち。成功です、成功。全部停電したのかな。いや、1800年代の夜の風景だ。この時は電灯がなかったんだ。でもエジソンのおかげで白熱灯が使われ始めたんだ。わあ。この時から人々は夜も活動できるようになった。どうだ、すごいだろう。まあね。でも44時間だけ光を出すなんてもったいないな。今はタングステンフィラメントが使われ、1000時間つまり40日以上発光できる。本当？うん。タングステンは炭素よりも高い温度に耐えられるし、寿命もはるかに長いんだ。ああ。あ、明かりが戻ってきた。時間とは、私なんて7センチか。290日以上光を出せるのよ。君は？ケコトよ。すべてにおいて私は白熱灯より優れているの。ケコト、どっちがすごいか競争するか。いいわ、かかってきなさい。蛍光灯はつけるときと消すときに電気をたくさん使うから無駄が多い。だから浴室やトイレなど短い時間しか使わないところに白熱灯が使われるんだ。でも私は白熱灯より3倍以上明るいのよ。電力をたくさん使うのはつけるときと消すときだけじゃない。だから長く電灯をつけたままの部屋は蛍光灯を使っているじゃない。静かに静かに。でもね、蛍光灯はどうやって光を出すの？私はじっとしていても美しい光なの。消してしまうわよ。わかったわ。蛍光灯の中にはアルゴンと水銀の気体が入っているの。アルゴンと水銀が電気に触れると紫外線を作るの。何も見えないけど。紫外線は人間の目に見えないじゃない。あ、紫外線が蛍光物質に触れると可視光線に変わるのよ。蛍光物質を塗ってみて。わかった。くそ、俺も光を出せるのに。でも暑いじゃない。電灯全部なくして俺の世界にしてやる。昔の人は松明だけで十分だったのに。くそ。あらら、ダメだわ。みんな出てきて。あの子が電灯をなくすって。なんだお前たち、どけ。僕は LED モニター。僕は OLED 携帯電話。 LED? OLED? なんだそれ。俺は電灯をなくしてやるんだから邪魔するな。僕たちも電灯だ。僕たちがどれほどたくさん使われているのか知らないのか。僕たちは色をもっときれいに表現できる。だからコンピューターのモニターやテレビにも
使われているんだぞ。携帯電話もそうだよ。街にある電光掲示板や看板、信号も LED で作られている。うわぁ、全部 LED だったのか。僕たちはいいところがたくさんあって、5万時間、つまり5年以上光を出すことができるんだって。それだけじゃない。少ない電力で強い光を出すことができるから省エネにもなる。害のある物質もほとんどないから環境にも優しい。すごいね。電灯は発達し続けている。そのうち僕たちを超えるものも出てくるだろう。ふん、そうはさせない。俺もお前らぐらい明るいんだ。暑いからよ。火事にでもなったらどうするの？まだ言うか。俺が黙っているのをいいことに。バーバー。ほら、そこで何してるの？あ、母ちゃん。また伝統と喧嘩して。私たちは料理をするための火だと言ったでしょう。光を出すんじゃないの。そうなの？わかった。チャンネル登録してね。